はい、レベル1100、忍者 650HPSXSE プラス連投したいと思います。フォアニューコービー全然乗れました。そりゃそうやろ、焦ってなんか検定の時やらかしそうだなと思って。今日は何の日ですか、木之助。特権の日です。今日からは晴れて、今日大型バイクに乗れる、この子に乗れます。意気込みはどうですか。なんか意気込みをこう意識しすぎるとやらかしそうだから、うん、自然に。この動画いる、あまりこの動画いる、それ。うーい、頑張ってきます。はい、ではまた後で。はじめ、そこまで。合格した木之助さんですか。ビーコム起動。はい、無事は木之助免許ゲット。はい、めっちゃ降ってきた、ほら。もう木之助の免許を取らせたのも嫌がってんねん、神様が。ほら、神様が怒っとんねん。ひどい。さっきまで降ってなかったやんけ。お前出てきたら降ってきたやんけ。しかもここの上だけ真っ暗っ。いや、あっちは青空やで。こっちも向こうは青空やで。いたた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 た。 GoPro 壊れる、 GoPro 壊れる、 GoPro 壊れる、やめてやめて、 GoPro 壊れる。めっちゃめちゃ、ほら。なにこれ、うわ、なんだろうね。何の嫌がらせやねんこれ。そんなに怒らんでもええのにね、神様に。お前が免許取るからじゃ。はい、そんな神様の怒りを食らった秋之助の免許物語終了です。終了です。これにて完結。応援していただいた皆さん、ありがとうございました。いえいえ、発表できました。いえいえ。はい、おはようございます、くっちです。おはようございます、木之助です。本日もご視聴いただきありがとうございます。ありがとうございます。ここはどこですか。ここは私の母校です。はい、ちょっとボケてますか。後ろピンボケしてますが、関目自動車学校です。まあ諸事情があって後ろぼかしてます。まあ分かる人は分かると思うんですけど、関目自動車学校です。何しに来ましたか。はい、とある人が、新たに免許を取りますと。はい。はい。どうぞ。早っ。はい。はい。うちのチャンネルには時々出てきてる愛ちゃんが、ハンターカブに乗ると。ね、ハンターカブに乗るためには免許がいると。で、今免許は何を持ってんの。普通自動車です。あ、そうですね。今現状普通自動車免許しか持ってないんで、小型オートマ免許が必要と。なんでハンターカブに乗るために、免許を取りになぜか関目自動車学校にやってきたと。なんや、お金もらってんのか。お金もらってんのか、わざわざこんな遠いとこまで。で、なんやらハンターカブはすでにもうあると。あると。あのバイクはもう手に入れてると。支払いも始まってると。で、8回かな、授業は8回です。8回の授業を受けて卒業したいと。先輩からどうぞ、なんか一言。私はこけまくって嫌な思い出しかないですが、こけないように頑張ってください。何か。そうね、オートマはこけへんやろ。でもさ、なんか足がっちり。まあね、いけんのこれで。これ大丈夫、この格好で。あれ、上着は着ます。ちゃんと持ってきました。怒られない、最初の授業で。それじゃ無理ですよって。あれ、プロテクターは借ります。あります。でね、本当はね、今日ね、ずっと最後までついて回りたいのですが、事件が起こりまして、カメラマンがですね、撮影前にコンタクト終わると。コンタクト終わったんで、コンタクト買い替えに行かなあかんので、我々は今から梅田に行きます。で、終わったらまた帰ってきます。
4時なんで。4時でしょ。はい。適性検査があって、授業はあんの？適性検査あって1時間空いて2回、おお、授業、はい、なんで4時と5時。おう、あ、でも6時までいいのね。あ、そうです。あ、6時までいいのね。まあまあいます。まあまあいる。まあまあいる。じゃあ、帰ってきます。帰ってくるんで、授業始まる前に、はい、今から授業ですって、まだ LINE 送ってください。はい。あの辺に見に行きますので。あの辺で。はい。じゃあ、頑張って、行ってきてください。行きます。これが新しいハンターカブ。ハンターカブの新しいメンバーですね。ですね。初めて女子がハンターカブに入ってきました。別にぼかしてる意味はないんだけどね。はい。ピンボケしてるのは直しました。こんな感じで。我々の卒業した。あ、あそこにあるレブルが。あ、ボケた。あそこにあるレブルが乗ってきたレブルですと。まあ大阪の人だったら知ってるんじゃないですかね。はい、じゃあ我々はちょっと諸事情があって一旦離れますが、また後で来たいと思います。どうでしたか？こけてる人誰もおらんよ。おらんね。あっちゃんだけやね。こけるんちゃうの？こけませんよ。はい、んみんな、あとはじゃあ、あとはじゃあ来るのを待ちましょうか。はい、どうでしたか？いや、大変でした。いっぱいいっぱい。でも遠くから見てたらもう普通にコース回ってたけど。え、初日にと行けてそうでした。お前こけてたもんな。うん、誰もこけてないからあれ。誰もこけてない。これがあと6回あんの？あとそうですね、ガッカと。卒業できそうですか、一発で？あ、なんとか。ほんまに弱いんで。落ちるかどうかだよね。そうですね。一本町落ちたの見たね。すぐ落ちてたね。乗ってないぐらいです。すぐ落ちた。次はもうずっと回ってるだけ？もう次見極めよね。もう見極め。だからもう、ちょうど同じコースをひたすら、はい、バスが出てきました。さよなら。コース覚えない。頑張ってください。頑張ります。はい、愛ちゃんでした。締めてください。頑張って。